はい、今日はですね、キャッスルクラッシャーズ Xbox 360の、ダウンロード版のゲームですね。これめちゃくちゃ面白いんで、ちょっと実況してみたいなと。これもう中盤あたりかなんかよくわかんないけど、ボス戦です。これはあのボス戦じゃないですけど、途中の面ですけども、このチコチコしたコザコザした 2D アクションスクロールがこのおじさんゲーマーにはちょっとグッとくるってことで、ちょっと飛ばします。もう36倍速ダーンと行って、ボスかな中ボスかなよくわかんないけど、一つ目ナイフ野郎ですね。こいつをやっつけます。これ実は4人まで対戦できるんですけど、僕コントローラー一つと何だっけ、スティックしか持ってないんで、2人でしかやったことないんですけど、これ4人だったらかなり楽しいんじゃないかなって思います。確かマルチプレイでできるみたいなんですけど、ちょっとマルチプレイまだ未経験でやり方よく分かってないんですけど、今度やってみます。でボリューム感もかなりあって、操作性も良くて、なかなかこれいやね、面白いんじゃないかなってことで皆さんにご紹介したらなと思います。ですごいアニメーションも滑らかだし、見てもらうと分かる通りですね、実は多彩な技コンボとかですね、魔法も実は使うんですけど、ちょっと魔法全然使ってませんけど、魔法も使えます。とりあえずヒット&ウェイで切って切って切りまくる作戦ですね。下手くそなんでそれぐらいしか技がないんで、と言いつつめちゃくちゃやられてますけど、もう回復アイテムもあと2個、なんとか倒したいんですけど、これ実は初対戦こいつとですね。でどうしたら攻略法もよくわかんないんで、まあ、とにかくキレキレキレってことで、ちょっと半キャラずらししたらなんか当たらないっていうのはなんとなくわかったんで、半キャラずらししつつぶったたいてますけど全然当たってますね。これですね、やっぱヒット&ウェイですね、やっぱね。ということでゴリ押しで勝って、ちょっと最後にパロディ、映画のパロディで、ターミネーター2だったかな。最後溶岩で飲まれるみたいな感じで。なんかあっさりしてますけど、結構面白いです。多分お姫様を助けるかな、なんか連れて行かれましたもんね、王様連れて行かれたのかな、何やったかな、昭和世代だけど、とにかく助けるなくちゃいけないのが多分メインとなってると思います。最後はこの人を助けてキスシーンですねなかなか本当操作も気持ちいいんで、かなりおすすめのゲームですってことで、まあ第1回目キャッスルクラッシャーズでした。